来た来た。来た来た。なんかめっちゃ魚影濃いところ。よっしゃ。よし。あ、いるいる、ここにいる。よっしゃ。あ、よし。いや、マーメよし。よっしゃ、来た。よっしゃ。まずまずだ。よいしょ。よし。ヤマメゲット。よし。おっしゃ、来た。よっしゃー。まずまず。よし。じゃあね。あー、バレた。よし。あー小さいよ、小さいよ。よいしょ。まあでかい、まあでかい。よし。よいしょ。ええやん、ええやん。お腹がかなりまだら模様ですね。秋色がこう入ってきてますね。ちょっと鈍い色になってきて、いい一匹ですね。おお、来た。見えねえ。ちょうど見えねえんだ、これで。取った。はい、バイバイ。
あら、まあまあでかかったじゃん今の。まずまず、あ8分くらいですかね。よし、よし、来ました。あ、よっしゃ、来ました。燃えてきた。よし、できた。あー、木邪魔だ。木邪魔や。なあー、落ち葉。もう落ち葉。よし、かかった。お、ヤマメ。あ、ヤマメか。よっしゃー、ヤマメ来たね。嬉しいね、ヤマメ。あーあ、どこ行ったどこ行った。元気いいな。まあまあいいサイズですね。よし、バイバイ。もうライズってるやんけ。うわー、よし。いや、オレンジがすげえ。このオレンジいいね。お腹のオレンジ。よし、お、あ、バレた。うわ、なんかめっちゃ魚影濃いとこか。おお、落ちパクやん。よっしゃ、来ました。っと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 。よし、よし、よし。いるね。おっしゃー。まあまあでかい。意外といいサイズかもしんない。これ痩せてるけど
9寸くらいあるかもね、意外と。よし。ヤマメ、ヤマメだ。おっしゃ。イワナか。まあまあいいサイズなんですけどね。じゃあねー。